さあ最近ずっと30秒で早口で喋る動画を撮ってたんですが、今日はのんびりと行きます。よかったらゆっくり見ていってくださいね。ということでどうぞ。皆さんこんにちは、フルサクチャンネルのサクシでございます。本日は台湾の方から荷物が届きまして、すごいんだよね、3日で来たんだよね、国際便なのに。いや、えらい早くて驚いたんですけれども、こちら開けていこうと思います。こちらですね、アスモストイズというメーカーから発売されている6分の1サイズのレゴラスヘルム峡谷バージョンのデラックス版になります。だいたい3万3000円くらいだったかな、まあ、ちょっとさらに送料がかかったんですが、まずこちらのフィギュア、レゴラスのフィギュア、これはすでにちょっと前に日本で発売されていたものなんですが、今回は特別版だったのでちょっと到着が遅れちゃいましたという感じ。箱はかなり豪華だし、ボリュームもね、前回のものに比べると大きくなっています。こちらはですね、再販という形になってまして、昔同じメーカーからレゴラス自体は出てたんですが、今回ね、まあ形、ヘッドスカルプトとか変えたりして、あと付属品と衣装をちょっと変えて、まあ実質再販みたいな形なのかな。最新版として最新技術を使ったフィギュアだということで、まあ前回のものも持ってるので、それと比べながら見ていこうと思います。まあ、外箱はかなり豪華な感じ、それこそホットトイズに似せてある感じかな。今回特別版なので3万3000円しましたが、通常版だと2万2000円ぐらいで買えるので、ホットトイズよりも1万円安いんですっていうのも考えてみてくださいね。はい、そんな感じで箱を開けていくとこんな感じ。ブリスターをね、開けるシーンだけはちょっとカットできないなと。で、説明書が入っていて、こんな感じのジオラマを完成させることができるのが特別版の魅力でございます。めちゃくちゃよくできてるっぽかったからちょっと買ってしまった感じです。で、説明書も今回しっかり書いてあってね、あ、こんなに外国の6分の1フィギュアにでしっかり書いてあるんだっていう風にちょっと感心はしましたね。さあ、そんな感じで肝心の本体とか中身を見ていこうと思います。今回がちょっとレビュー形式変わってるんですが、まあ気になったらぜひコメントくださいという感じですね。なるべく見やすいように心がけますんで、まず付属品から見ていきましょう。こちらはですね、まあ、あの旅の仲間たちが持っているマントっていうのかな、なんですけども、まあ気になるところが、見てくれ、針金が出すぎじゃないかと、過去に発売されたものはこんなに出てなかったんで、あ、このね、あのグリーンの、なんて言うんだろう、いいよね、ペンダントじゃないけど、ちょっと針金出すぎ問題はあるんですが、これが僕のやつの個体差なのかが分かんない。まあそれ以外の質感とかは非常にいい感じです。ちょっと針金は気になっちゃったかな。で、次に続きまして、まあ何でもいいんですが、台座でも見ていきましょうかということで、台座もね、前回のもの、前回のレゴラスっていつ発売なんだろう、もうかなり前だと思うんだけど、と一緒です、全く一緒で、これ後から気づいたんだけど、裏に書いてあるライセンスのやつも2012で止まってるんで、本当に一緒です。何にも変わってない、マジで一緒の土台でした。で、こちら弓ですね。で、弓も比較ちょっと動画ではしてないんですが、多分一緒、ちょっとまあ、あの紐の部分が色が変わったかな、白くなったかなぐらい、この部分ね、ぐらいで、それ以外は大体一緒でした、前回のものと。もっと造形とかいろいろ変えてくるのかなと思ったら、少なくとも造形は一緒、物によっては塗装が変わってるからみたいな、そのレベルの変化でしたね。まあ、ほんと再販です。で、こちらが矢なんですけども、矢はこれも後から気づいたんですけど、矢の先の部分の金色が前回のものより色鮮やかになっています。ただ形とかは全く変わってないし、グリーンの部分は色変わってないんで、まあどっちが正しいんだろうな、僕は個人的には前回の方が好きかな、淡い金色だったんでね、っていう感じでございました。で、こちらも結構違ってまして、レゴラスが使っている装丁なんですけれども、これはね、塗装にかなり違いがありました。まあ見ていただくと分かるんですが、まあよくできています、まずよくできています。で、その上で、なんだろう、刀身の部分かなり金色に寄った塗装をしてるんですよ。こんな感じでね、かなり装飾の入ったデザインなんですけれども、前回のものはもうちょっとこう、なんて言うんだろう、ナチュラルにこうさりげなく金っぽさが入ってる塗装だったんです。左側が前回、右側が今回なんですけれども、今回はかなり派手に塗装自体のツヤも増してますし、金要素がかなり強くなっています。なのでここはかなり違ったかな。ただ造形自体は多分全く一緒かなって感じ、まあ、見比べる限りは一緒かなっていう感じですね。まあ、ただこういう塗り分けっていうか、ツヤツヤにしてくれるとか、そういう違いがあるのは非常に嬉しいですよね。全く同じものを出されるとテンション下がっちゃうからさ。うん。まあ、こういうパーツ系も塗り分けとかで、こう、ちょっとした違いを表してくれているのかなとは思いました。はい、続きましてこちら、これはレゴラスのフィギュアのね、剣使ってない時に背中に刺すようです。まあ、ほぼ造形は一緒ですね。
これも前回のものにもついてました。で、手首パーツなんですが、これからね、ちょっと前回のものと違って、まずちょっと色が変わってるかな。あと、かなり軟質素材になってますので、動かしやすいかなとは思います。こんな感じで弓を引く独特な手首パーツもついてるので、それは嬉しいところですね。こんな感じでかなり軟質なので、物を持たせてあげるのが楽ちんでございます。ただね、欠点としては、柔らかい分、外れやすいんだよね。ちょっとそういう意味で遊びにくい部分はあるんですけれども、まあ、普通にいい感じじゃないかなとは思いました。さあ、そしてこれは前回にねついてなかったケルム峡谷で戦う時にレゴラスたちが持つ剣なんですよ。これすごいよくできていて、造形も見てください。素晴らしいでしょ。この塗り分けとか、この SSSS って書いてあるやつとかね、こんな感じで模様もよく表現されているし、墨入れもしっかりされているし、でこんな感じで刀身見ていくとめっちゃ綺麗なんですよ。いや、これいいよね。このアイテムは前回のレゴラスにはついてなかったから、まあレゴラスと剣ってちょっと、まあ、あの相当はあるけどね、それ以外珍しい組み合わせかなと思うんですけど、確かにヘルム峡谷の戦いではレゴラスは剣を腰に携えて戦ってるんですね。結構印象的な姿だったんで、まあそれでパーツというかこの付属品がついてくるのは嬉しいなと思いました。さあ、続きまして本体を見ていくんですけれども、本体がね、まずね、開けた瞬間からいろんなパーツが取れまくってんのよね。足首手首片方ずつどっちも飛んでるっていうね、まあちょっとテンション下がったかな。ちょっと残念だったけど、まあそれぐらいつければいいと思いましたが、このね、足のスネ当てみたいなのがすごい癖が強くて、こいつのせいで足首全然つかないんですわ。で、手首も同じく腕の当てみたいなやつがね、邪魔なんです。で、肝心の顔ですが、どうですか皆さん、これ見てください。今回ね、かなりこう、特徴的なヘッドになっていて、まあ、顔自体は普通ですよ。眉間にシワが寄っていて、まあ、アスモストイズ昔はちょっとこう、癖のある塗装してたんだけど、最近は本当逆にめちゃくちゃ癖がない塗装してるというか、ちょっとこう、無機質さを感じる、デジタルさを感じるような塗装になっていますね。目の部分とかも。で、見てください。途中から髪が植毛されているという、今回かなりこう、ちょっと前衛的なね、デザインというか組み合わせをしております。どうですか？なんかね、僕は正直買った時はもうちょっとなんか違和感あるかなと思ったんですけど、実際に手に取ってみると違和感そんなにないです。だから思ったよりいいんで、おすすめかもしれない。結構いい感じの毛量、ただ結構硬い髪質でした。顔はまあどうだろうな、僕はもうちょっと優しい顔のレゴラスが好きかな。で、こういう肩当てがついてます。これ前回のレゴラスなかったんですよね。この肩当てもただね、ちょっとかなりこうデリケートな付き方してるから、マジで一歩間違えたらすぐちぎれちゃうんじゃないかなみたいな、ちょっと危うい付き方でしたね。でもかっこいいでしょ。革みたいな素材なんでちょっと怖いんですけど、劣化とかがね、まあでもしっかりとした質感を再現してくれてました。で、背中の部分のこの弓の矢入れか、矢筒もはちょっと塗装が豪華になってます。金を全体的に鮮やかにしてるのかな。でもそれ以外の服みたいなところは全然変わってなくて、前回のものとほぼほぼ一緒、マジで再販だと思いました。で、肩パッド動かしやすいようになっていて、で、腕がね、クリックになりました。前回のレゴラスはクリックついてなかったんですが、素体はかなり変わっています。まず、こう、肩がクリック。で、肘もクリックになっています。カクカクカクと動きますね。まあ、結構重いものも持たせやすいからいいのかなと思います。で、可動も邪魔してこないし、今、シって言ったね。可動も邪魔しませんから、肩パッドがね。まあ、それはかなりいいのかなと思いました。ただ、ちょっと癖があってね、こう、クリックなんでカッカッカッって上に動かしてから回してあげたりしなきゃいけないっていう、ちょっと癖のある角なので、それは慣れるまで大変かな。で、膝は前回90度までしかいかなかったんですが、今回はさらにこの辺まで曲げることができました。やっぱね、布のねフィギュアはここ大事なんで、まあ、ポージングつけて飾らしたいのでね、まあ、これはかなり良かったかな。素体はかなり改善されたかなと思いました。これはかなりいい変化。さあ、そんな感じで比較していきましょう。これはまあ僕はリンさんという方に植毛していただいたんで、発売されているもの顔はちょっと違うんですけれども、だいたいこんな感じ。比べていくとどうですか皆さん。今回のレゴラスはかなり眉間にシワが寄っていますよね。で、まあそれ以外のところを比べると、なんて言うんだろうね、やっぱ輪郭はかなり変わっているし、そもそも顔のサイズ感から小顔になっていますね。で、髪どうですかね。この僕の植毛していただいた方は結構毛量は多い方なんですけれども、まあそこはかなり控えめに今回のレゴラスになってるのかなと思います。ただ劇中では結構控えめっちゃ控えめなシーンも多いから、これはね別に正しい毛量なんじゃないかなと思いました。で、一番気になるのはこの顎というかエラの部分がね、かなり前回のレゴラスが張っていて、これがちょっと僕は気になっていたんですけれども、今回のレゴラスはその部分もしっかり改善されていまして、なんて言ったらエラが張ってねえんだよな。まあ、
身長とかは本当に素体は何も素体は変わってるんだけど、服はねあんまり変わってないのよ。質とかただちょっとずつ丈の長さとかそういうのが変わっていて、まあ比較的遊びやすいフィギュアにはなってるのかなとは思いましたね。こんな感じで、プロポーションも良くなってます。顔が小さくなったことでね、やっぱオーランドブルームってイケメンじゃん。ちゃんとオーランドブルーム感が出るような投資になっているんじゃないかと、そういう改善は図られていましたね。こんな感じ。あとほら矢ずつ違うでしょ、色がちょっとだけね。まあただ全体的に遊びにくいフィギュアのまま、前回のものもちょっと遊びにくかったんですよ、素体からね。で今回素体は変わってるんだけど、側のさそのパーツ類が全然変わってないから、硬さとかが、だから結局ちょっと遊びにくいフィギュアに変わりはありませんっていう感じですね。まあ、こんな感じで肩パッドがそもそもついてるついてないみたいな違いはありますね。まあその辺はまあこれは本当バージョンの違いなんでって感じですね。さあ続きまして、付属しているデラックス版にだけ付属している土台を組み立てていきましょう。これがね舐めてたんだよね。こんなでかいと思うんで、これめちゃ重いんですよ。これあのコンって言うんだよね、レンガみたいな音がするんだよね。でガチで重くって、これデッドルフには乗っけられないんじゃないかなレベルの重量がありますね。でこんな感じで、もうなんか質感もバッチリっちゃバッチリなんだけど、これね正直フィギュアにプラス1万円ぐらい払って買ったんだけど、正直いらんかったなとは思ってる本当に、まあ、よくできてます。こんな感じですごいねディティールも良くなっていて、いやすごい、これも重いんだよ、これも重いのよ。塗り分けとかもしっかりされてさ、いいなとは思うんだけど、こんなデカさなんす。なんて言うんだろうな。わかりやすく言うと、確か50センチあるんだよね。1メートル以上がないけど、50センチあるんですよ。棚に50センチのものを飾れるかっていう話をね。いや、なんで僕これにしたんだろう、マジで。でけえんだよな。でもこれ嬉しいね。これね、これ通常版にもついてるのかなわかんないけど、こんな感じで、なんて言うんだろう。トーチじゃないけど、そういう火をこうかかるものもついていたりしました。これは非常にいいですね。かなりディスプレイしがいがあります。まあちょっと土台系あまり持ってないからこれを機に欲しくなったんですよ。ただまあちょっと50センチはでかすぎたなでかデトルフには明らか入らないしね。前回というかちょっと前に買ったアラゴルムはこの土台自体に刺せたんです、支えをね。ただ今回それできないから、土台の上にステージを乗っけて台座を乗っけて、その上にフィギュア乗っけなきゃいけないから、結局この台座、このデラックス版の特典は意味あるんかっていう、ちょっとそういうことも思ってしまいましたね。アラゴルムはね刺さってちょっと控えめになるんだけど、こいつは乗っけないといけないから、ちょっとそういう意味ではちょっと不自由というか不便かなとは思いましたね。あとやっぱでかすぎな、これ一番うちで画角が広いカメラ使ってるのでそれでも収まりきんないからね。50センチってすげえからね、マジ初めてだよ50センチっていう感じでした。まあ一応こういう感じでねディスプレイはしてあげましたよ。どうにかこうにかギリギリスペースを作ってあげてね。いやでもマジでかすぎんだよねデラックス版を待ちに待ってたんですが、正直なこと言うと別にデラックス版じゃなくてよかったな。このレゴラス自体は買ってよかったなと思うんですけど、後ろのやつはいらなかったかな。まあ、階段をねレゴラスが弓矢を持ちながらね立てて滑り降りるシーンとかが、ね、印象的だったんですが、そのシーン再現できないから、まあでもこんな感じでね、ちょっと後ろに置いてあげるだけでね、今までのこう写真とはちょっと差別化が図れたりするんでね。でこの剣持たせてあげることもできるのもね今回のバージョンだけなんで、今のところは。まああとはねこれから先クラウンシリーズというのでアスモストイズの一番最上級シリーズでレゴラス出てくるんじゃないかなと思いました。そんな感じで今回はアスモストイズから発売された再販版のレゴラスを紹介していきました。まあ比較的遊びやすくなっていたけれども、それともやっぱちょっと荒目立つフィギュアでした。バイバイ。